今日は後半からの出場となりましたが、どんなことを意識してピッチに入りましたか？まあ、負けてたんで得点絡むことを意識しました。ゴールシーンを振り返っていただけますか？まあ、点取らないとダメな状況だったんで、まあ、中に入ろうかなと思ったらいいボールが来たので良かったです。久しぶりのチュスタでの試合ということで、サポーターの方もたくさん詰めかけていましたが。そうですね、その中でやっぱり負けたのは悔しいですね。次節に向けて意気込みをお願いします。まあ、もっとやれることをきちんとして頑張っていきたいです。ありがとうございました。